塚部さんの、挑戦する姿とかを、皆さんに、浜松の皆さんに、指導官の方もいらっしゃるので、感じていただけたらいいなと思って、今回企画させていただいたので、皆さん、今日はよろしくお願いします。すごい。お。この後はハードル高いっすよね。ハーツ。ハーツ帰れません。行くぞー。集まってくださって、そのような人たちの木川くんの頑張りと、それに勇気をもらって、パワーをもらって動いてくれた皆さんのおかげでできたので、彼にめちゃくちゃ大きな拍手を送りましょう。何か言ったことあるか？はい、ありがとうございます。僕は今学生で専門学校の方で学生をやっています。学生でもこういうイベントをやろうと思えばできるっていうところを身をもって示せたかなと思って、その岡部さんが挑戦する挑戦するっていうところ、皆さんも何かしらの形で挑戦していただけたらいい、今回やった甲斐があるので、ぜひ何かしらに挑戦していただけたらいいなと思います。ありがとうございました。こんにちは、ドリブルデザイナーの岡部です。この度初めて本を出版します。この本を読めば誰でもドリブルが抜けるようになって、サッカーがより楽しくなると思いますので、
ぜひ見てみてください。